はい、こんにちは、楽しんです。いつもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しんチャンネル楽しんでいきましょう。今月曜日なんですけど、水曜日だったかな、台風が来ると。まあまあもうあと2日ぐらいだと思うんですよ。で、竹が奥の方が倒れてるのがあるんで、それを台風前に切っていこうと思います。妄想竹ではなくて真竹っていう種類の竹になるんですけど、もうぐわーって曲がってるんですよ。で、台風が来たら多分パキっていくんで、その前に切っちゃおうかなと思って。で、竹もですね、倒れて、ここ最近雨とか風が強かったんで、竹も倒れてるんですよ。そういうのも切っていこうと思います。できるだけですね、被害を少なくするために細かくやっていきましょうかね。ということで今日も頑張りましょう。はい、こんな感じですね。これ見てください。倒れてるでしょ。これ切っときます。で、ここも倒れてるんですよ。で、車のところに当たってしまってるんで、道路にですね、これも切りましょうか。中の方とかも結構倒れてるんで、こういうの細かいところを今日はやっていきたいと思います。
これ刺さってますね。危なっ。これ枯れてんじゃん。この辺草切ったんですけど、今見たら結構ボーボーですね。また切らないといけないとか。マジか。
で竹がフォークでパンパン言ってますね。やっぱ折れてるんでしょうね。すげえな。台風で結構倒れるだろうな今回も。どうなるんだろう。台風の後の竹やぶもう見たくないんですよ。ほんとひどいんで。いや、ここもうすでに倒れてますもんね。この倒れて曲がってるやつは多分真竹なんで、柔らかいから曲がるんでしょうね、こうやって。どうしたもんかね。もうちょっと切るか。あっちも倒れてるし、どうせ切らないといけないんで。まあどうせ切らんといかんよな。それにしてはこの辺の草生えてきましたね。またナイロンコードでまた切るか。ここもひどいですね。ああ、マジいつまで伸びるんだろう。まあでも最初の頃と比べて伸びが弱くなってきましたよね。これだったらまだいいですわ。よし、じゃあここ倒れてるんで切っていきます。今さっき私が切ってたところ竹が割れて落ちてきましたね。危なっ。すげえ怖かった。今すげえ、こりゃ怖えわ。竹やぶ逆に怖いですわ。台風の時は全部わーって曲がってきたんで。うわ、ちょっと見てみますか。すげえ、どれが落ちた？今すごい強い風が落ちただ吹いただけでこんなのが。危なっ。さっきこう私切ってたところですよ。あ、これか。この一番端ですね。これが裂けてます、ここが。これ妄想地区で硬いんですけどね、この竹。上が綺麗に落ちてますわ。すげえ、こんな簡単に割れるんだ。いや、でかいよこれマジで。これ当たったらやばかったな。いやー、今の風すごい強かったもんな。怖っ。
たやつを片付けるか。あれ邪魔だな。はい、お疲れ様でした。いやー、すごかったですね。急にすごい強い風が吹いてきたら竹が落ちてきましたね。で、私風が来るのをこう見てたんですよ、間近で。そしたらもうブワーってもう竹がですね、一気に山の方から曲がってきてたんで、もう逃げようと思っても厳しかったですね。あれだから私の方で倒れてたらやばかったな。怖かった、ほんと。台風の時は絶対入っちゃいけないな、竹やぶ。まあ、そもそも家から出ないんですけど、いやでも怖かった、本当に怖かった。あ、雨が降ってきた。ということで今日はまあ道路にかかってる人が来たんで、ひとまず安心かなと思います。で、これで台風あさっての台風でどうなるかですね。まあ、何もなければいいんですけど、どうでしょうね。人が倒れなければいいな、土砂崩れとか。私いつもこっち側も山なんで、これが怖いんですよ。どうかな、大丈夫だったらいいけど。ということで、今日は終わります。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。